ちがブーストで、こっちがキングブースト。じゃあ私はキングブースト。コルバプースキとモンキとあとクリスタリコラやって私も同じこと聞いた。なんかソケリが入ってるよ的な感じで言ってた。あ、だからソケリやからクリスタリなんちゃう、透明やから。